これ、いや私これちょっと気になる会場ですね、うん、これヒャッターさんのツイッターでのね、うん、話題ですが、うん、韓国よ、お前の力はこんなものではないはずだ、うん、すごい大丈夫です。なんとお書きになったんですか。はい、うん、深い参りましょうかね。はい、作家百田直樹氏は5日、自身のツイッターで韓国駆逐艦によるレーダー照射の問題について以下百田さんのツイッターの原文通りです。はい、今回のレーダー照射に関しての韓国の対応は多くのお花畑の日本人に韓国と朝鮮人の本性が知れ渡る絶好の機会となった。しかしまだ韓国は悪くないというバカがいる。だから韓国よ、もっとむちゃくちゃ言ってくれ。お前の力はこんなものではないはずだ。もっと言ってくれと韓国に励ましの言葉を投げかけました。いや実はね、もう日本の文化人、あるいはコメンテーター、あるいはジャーナリスト、あるいは大学教授、あるいは野党政治家、もうこういう人でね、もう親韓派が、まあ、自民党にもいます、うん、親韓派が多いんですよ。で韓国が無茶言うても、いやいや、韓国のことをもっと理解してやるとかね、いやいや日本も悪かったとかね、要するにもう韓国と日本、韓国がむちゃくちゃしても結局喧嘩両成敗みたいな形でね、もうそんなこと言うやつが、もうだから今回のレーザー照射でもね、韓国を擁護するようなコメンテーターがいっぱい出てたテレビでね、擁護どころかね、このように反応する日本政府がど素人のおかしさなんだということをね、書いた記事が琉球新報にこのくらい、かなりこの4段ぐらいの大きさで出ていまして、朝日新聞の田岡さんというね、軍事に非常に詳しい方で、田岡俊二さんですよね。そうそうそう、詳しいかどうか知りませんけどね、あの方がね、レーザー照射なんか何も危険じゃないんだと、このことでこんな風にその、反応するのはね、素人のその、無知さゆえだというような、過剰反応だと、過剰反応だという趣旨のことを書いてらしたの。だからね、本当その通りなんですよ。あの法政大学の山口二郎と言いますね、はい、山口さん、あれなんかはもう、うん、私の想像だからと書いてるんですけど、私の想像って言っちゃダメですよね。私の想像だから、想像って言っちゃダメでしょ。あの北朝鮮の船を救助活動してる時に、自衛隊の偵察機やってきて、音がやかましいからそれで レーザーを走って追い出したんやとか言ってね、それおかしいわね、それ私の想像だけど、お前頭おかしいやろって、ほんでね、まあ、要するに、まあ、そういうような話を聞いてですね、あそうかな、韓国悪くないんだなというようなね、やっぱりそういうお花畑の日本人たくさんいるんですよ、でそういうお花畑の日本人にね、目を覚ますために、韓国、もっとむちゃくちゃ言ってくれと、もっと頑張れと。いや、ただ百田さんお言葉ですけど、これ以上またですか。いや、まだ言うはずや、まだですか、まだ、まあ、韓国の力はこんなもんじゃない。韓国の底力を舐めたかんで、私ね、百田さんの表現はね、すごく興味深くて面白いと思うんだけども、言ってることは本当にその通りなんですよ。これからの韓国はムン・ジェイン政権の下で、もっともっとひどくなると思わないと。あのね、実はね、本当に日本でね、例えば K-POP が好きとかね、まあまあ、かめへんけどね、あるいは韓流が好きとか、まあ、それもかめへんねんけど、要するに、韓国という国は悪くない、ええ国やとかいう、そういう勘違いをしてる人が日本にたくさんいるんですよ。でもね、去年の、まあ、いわゆるこう徴用工裁判、それから、今回のもうレーザー照射、これでね、ようやくね、あ、韓国ってちょっと思ってたことちゃうなと。実際にはもっとひどいなということがね、去年あった時から今年なんでどんどん分かってきた、分かってきた上にね、そこで韓国はですね、もうめちゃくちゃな嘘ばっかり言うんですよ。さすがに嘘ばっかり言ってね、で多くの日本人がこれひどいな、この嘘、なんやこの嘘と、でね、こうなってきてね、ようやくね、今の多くの日本人がね、あ、それまでほんなら慰安婦の問題とか他のいろんな問題とか、あれ全部韓国嘘ばっかりちゃうんかと、今回こんだけ嘘ばっかり繰り返すことは、もうそれ以前もこの50年60年もずっと嘘ついてたちゃうんかいうことがようやく分かってきて、だからね、韓国頑張れ、もっといけ、それ、ね、もうお前の力はこんなもんじゃない。日本のね、対韓国外交も変わってきましたよ。今回のね、戦時朝鮮人労働者問題で、私もね、さっきからちょっとここに徴用みたいな、3番のところにもね、徴用工訴訟とか出てるけども、この
徴用工という言葉をね、ええ、この私の番組あの言論テレビではもう使っていないんです、うん、だから虎ノ門ニュースでもね使ってほしくないんですよ、うん、なぜならば、うん、あのこの前の4人の原告の人ね新日鉄徴用工ちゃうんですからね全然違う、うん、あの当時の新日鉄の、うん、あの日本製鉄、うん、当時新日鉄、うん、日本製鉄 の、うん、あの募集に応じて、そして面接を受けて、面接を通ってちゃんと仕事 の、 そのお給料とかの条件に合意をして連れ添われて日本に来て日本で働いた人たち、普通の労働者ですよね、うん、だからねその人たちを徴用というとね徴兵と同じで嫌をなしに連れてきてね働けって言って働かせたというのが徴用工なんですよ。だから私たちが徴用工ということ自体がね日本にとってとても不利な状況を自ら作ってしまうことですから、ぜひたね、この番組でももう徴用使わないで、これ共同通信の配信でしょ、はい、じゃあそちらのちょっとねあの原稿をちょっと読ませていただきましょうか、うん、こちらですよね、共同通信ってね、はい、ここ共同通信のビルの中ですけどね、はい、とっても左翼的で反日的なニュースが多いんですよ。いや、まあ、そうですね、共同通信はね、うん、もう私も過去それまでいっぱい悪口書かれてますからね、はい、あ、書かれちゃった、書かれてますよ、私共同通信のもう、うん、天敵みたいなもんですから、うん、共同通信がねまた汚いのはね、うん、共同、まあ、これね世間の人は私この番組で何度も言ってますけど、はい、共同通信という新聞ってないんですよ、うん、で共同通信というのは記事配信者 で、うん、で記事を、はい、まあ、いろんなその、まあ、多くは全国の地方紙に記事を配信するわけですね、はいはい、ですからみんな共同通信の記事を読んでないんですよ、うん、本当は読んでるんですけど、うん、それは全国の地方紙ね、いろんな地方紙あります、うん、あのその地方紙の記事の中に共同通信の記事が紛れ込んでるんですね、はい、でそれはあくまで共同通信の記事だとは書いてないんですね、それぞれの地方紙がまるで自分が取材したように、うん、それに書いてる。例えば、それぞれの地方紙が社説ありますね、はい、あの社説も、まあ、それぞれの地方の問題の社説だったらその地方の支部者が書いてるんでしょうけど、うん、いわゆる国際問題、うん、あるいは政治の問題、うん、あるいは経済の問題になってくると、うん、それぞれの地方紙はそんなこと書けませんから、共同通信が書いた社説をそのまま書くんですよね、うん、そのまま載せるんですよ、でそのちょっと手庭を書いたりとか、ちょっと文章を削ったりとか、あるいはちょっと文章を足したりして、そうやってほとんどが実は共同通信の社説が載るんですけど、それは実は共同通信の社説だと書いてない。だから地方の人は、オラが、オラが国、オラが地元の、え、今時オラが、オラがって言わへん、なかなかないんじゃないでしょうか。わしらの、わしらの地元の新聞じゃと思ってね、朝日新聞とか読売新聞とか、あんなは東京の新聞じゃねえ、わしらの新聞は、お、わしらの新聞はこう書いてる、そうか、韓国がエロかとかね、あ、なるほど、中国はそれは悪くないのかとかね、そんなことがいっぱい書いてある、うん、でも実は、地方の皆さん、それはあなたたちが読んでる地方紙の社説は全部共同通信の社説です。でまたこの共同通信というのはとんでもない反日配信者です、はい、ですからこの共同通信が私の悪口を全国に配信するんで、うん、だから全国の地方紙の人が、うん、百田中やったら悪いやつやなー言ってね、もうもらおらは百田許さんとかね、まあ、こんな地方のやつが言うとるんですか。許さんとまでは書かないと思いますけど、いわゆる三大紙より実はだから新人な影響力は持ってるということでしょうね。読売新聞がまあ部数に戻してまあ800万とか700万とか言われてます、うん、まあ、もうちょっとあるのかな、うん、で朝日新聞はもう400万売ってる、とは共同通信は、地方紙を全部足したら1000万ぐらいあるよ。だから日本で一番大きな影響力を持ってるのは実は共同通信社なんですよ、うんうん、ではその記事をちょっと読ませていただきます。